しのぶ皮膚科院長で皮膚科医のしのぶ先生です。今回は乳首、陰部の皮膚の皮膚がちょっと変だぞという状態に関してどうしたらいいかお伝えします。乳首とか陰部ってなかなか相談しに来づらいですよね。あと産婦人科に行ったらいいのか皮膚科に行ったかいらいいのか、それも分からないことがあります。基本的に見えてるところは皮膚科で大丈夫です。見えないところ、だから陰部であったとしても見えてるところは皮膚科で大丈夫で、その中ね、外から見ただけは見えない陰部の中ってことになってきますと、産婦人科ってことになりますね。それでまずですね、乳首の方です。乳首のトラブルは非常に多いんですね。非常に多くて、どういったことかと申しますと、乳首が痒くなったりとかぐじゅぐじゅしたりとかするっていうことが多いです。それはどういった状態かって申しますと、例えばアトピー性皮膚炎とか、肌の弱い方が湿疹を起こしやすい場所があるんですね。乳首は皮脂腺が多いところですかね。あと特に思春期の中学生とか、ブラジャーをつけて始めたばっかりぐらいの年齢の方がやはり乳首のかぶれを多く起こします。それで赤いとか痒いとかぐらいだったらいいんですけども、痒くなってそのうちこう中から液体みたいに出てくることがあって、それをすごくね悩んじゃって、でもお母さんにも言えないとか、大人方だったらちょっと病院にこうどうかしら、なかなか見せたくないなんて悩まれる方が結構いらっしゃるんですよね。で悪くなっちゃって、お母さんがな、うちの子がね言わなかったもんだからこんな悪くなっちゃってかわいそうにっていらっしゃることがあるので、それを大丈夫だということを伝えたいと思います。その液体が出たりとかですね、かさぶたがついたりした時に、それは皆さん海って思うことが多いんですけど、海ってことはほとんどないですね。大抵が湿疹で、湿疹が悪くなって炎症が強くなって湿疹液、体液が出てきているっていう状態です。で体液が出てきて乳首の周りが消えたりして、痛かったり痒かったりぐじゅぐじゅして、その液体が乾燥して黄色いかさぶたになったりします。それは普通に湿疹、つまりかぶれとかそういったものと同じような状態が起きていますから、体の皮膚炎の塗り薬をつければ治ります。体の皮膚炎の塗り薬というのは虫刺されとかかぶれとか乾燥による皮膚炎の中で使う薬です。皮膚科とかに皮膚科に行かれたことがある方で体用のステロイドが出てる方はそれで大丈夫です。もし心配だったらネットでそれがステロイドであるかっていうのを確認してください。で体用であるかってことですね。これはすごい強いからめったに使っちゃいけないよって言われた薬なんかはダメです。ストロングの上の特にストロングエスタとかそういったベリーストロングとかね、ベリーストロングぐらいだったらいいですけど、特にね気をつけてなんて言われたのはやめた方がいいですね。でもし持っていなかったら薬屋さんにはストロングっていうステロイドの薬がありますから、それを使いましょう。でそれを塗ってください。で塗った上にやはりブラジャーの刺激で悪くなっていることもありますから、ブラジャーは綿のものにしましょう。できつすぎないものにしましょう。でしなくてもいいですね。でもし可能でしたら上からガーゼテープみたいにブラジャーしたらブラジャーの下にガーゼをするといいです。でぴったりサイズ、きついものは刺激を与えてしまうのでぴったりしたものをしないでください。ぴったりしすぎてしまうと、もう一個あるのが、特に綿じゃないときです。このワイヤーのところですね。そこが痒くなってしまうことがよくありますね。これもやはり乳首のときに、ご紹介したかぶれとか湿疹とかの普通のステロイドのストロングとかそういった癖に治りますので、もし今痒い方は塗ってください。ただですね、もし塗り薬をずっと塗ってるのに全然良くならないってことがあった場合は、頻度は多くないですが、乳房外パチェット病とかそういった
皮膚の悪い病気ってことがあります。ですからずっと塗ったように良くならないってことがあった時は皮膚科に行って皮膚の細胞一部取れば分かりますので、そういう時は自分で頑張らずに絶対に病院に行ってください。あとですね、陰部に関して言いますと2つありまして、カンジダっていうものと、あとかぶれがあります。特に生理ナプキンなんかをされていて合わないのしてとかゆくなるとよくありますね。私もナプキンで合わないのがいっぱいあって、もう合うのしか今は使わないようにしてますけど、皆さん多分そうですよね。でちょっとね使ってても合わなくなったりすることはあります。そういった時はやはり皮膚炎を起こしているってことなので、ステロイドとかを塗れば治るんですが、陰部はなんせ非常に皮膚が薄いところですから、塗るステロイドは本当に弱いものね。でよく薬屋さんでデリケートゾーンの薬を塗ってても良くならないって方意外と多いですね。でそういうデリケートゾーンの薬ってステロイドが入ってないのがかなり多いと思うんですが、やはりステロイドは効くんですよ。でステロイドで最も弱いのが効きますから、もし皮膚科にの薬を持っている方がいたら顔用に使っているようなステロイド、キンダベート、アルメタ、ロコイドといったような薬でしたら大丈夫です。それを塗るといいですね。で、薬局に行くとしたら最も弱いね、ウィークとかマイルドって書いてあるステロイドが大丈夫です。でそれを塗ったら普通は数日塗れば、3、4日とかしっかり塗るうちに2、3回塗れば良くなります。全く良くならなかったら無理せずにやはりいろんなものをつけたりしないで病院に行った方がいいと思います。ただそれで良くなる方多いと思いますね。でそのカビかどうかなんですけれども、そのナプキンつけてて痒くなったわけじゃないけれども、どっちか分からないですね。ナプキンずっとつけて痒い場合は大体皮膚炎がほとんどですけれども、カビかどうか分からない。だけど絶対カビだってことが分かるサインとして、パンツに白い織物がつくっていう時はカビの可能性が大きいです。その場合はカビのカンジダの薬を塗ると良くなります。でそれもですね、やはり塗ったら数日したら良くなりますので、良くならなかったらやはりちょっとクリニックに行ってください。今回は乳首と陰部とね、見せづらい場所のお話をしましたけれども、皮膚科をやってるとそういうところの方が、見せたくないところの方が皮膚炎と起こしやすいので何の心配も言えません。逆に言うと男性の方が女性の先生、女性の方が男性の先生でも医者はそこの皮膚病しか見てないので、全く恥ずかしくも全く気にもならないので、遠慮せずにご相談くださいね。